車に乗り込み出動するのは JAF 大分支部ロードサービス隊の加藤隆正さん。向かう先は大分市の美容室の駐車場。要請の内容は車のタイヤのパンクです。段差に落ち込みですね、今のシルバーの車が駐車場の段差でちょっと引っかかっているような状態ですね。女性が車を止めようとした際に段差に気がつかず脱輪、タイヤがパンクしたとみられます。応急的に開いている穴を処置してみます。で、塞がればここから出れていけますので。身動きが取れなくなっていた車は一時的な処置を受け段差から脱出成功。加藤さんは車を牽引してガソリンスタンドに運びました。新型コロナの規制緩和で4年ぶりに帰省や旅行の機会が増える今年の夏、そこで増えるのが車のトラブル。県内で JAF に寄せられた救援要請は先月だけで2701件、去年の同じ時期と比べておよそ500件増えています。要請の4分の1近くがタイヤのパンクです。今度もタイヤのパンクによる救援要請が。女性が車に乗ろうとしたところタイヤがパンクしていたそうです。仕事に行こうと思って見たらタイヤがパンクしてたので、ジャフさんに入って初めての依頼だったので対応も早かったので安心しました。外見上の長距離の車の運転を控え知っておきたいパンクの防止法は。特にこの時期はですね、まだ使えるっていう感覚ではなく、より安全を優先にしていただいて目のあるタイヤで走行されると事故予防にもなるのかなと思います。また、タイヤの使用限度を確認するだけでなく、バッテリーやエンジンオイルなどを目視で点検することが長距離運転の前には必要です。お盆期間中は車屋さんの長期の休みに入りますので、早めの点検、乗られる前点検をすることをお勧めしております。一方で車内にも夏ならではのトラブルが。真夏の車内温度はエアコン停止から15分で40度以上に。熱中症の危険性が一気に高まります。エアコンをつけたままでも子供やペットが誤って切ってしまうことがあるといいます。ちっちゃい子供って大人が持ってる鍵とかキースイッチとかですね、エアコンスイッチ触りたがるんですよね。触るなって言ったら逆に触ってしまって、うちの子も実際車内に閉じ込められたことがあるので、油断せず時間を関係せずやめていただければなと思います。車内のトラブルは他にも。これは高温下の車内に放置したモバイルバッテリーの映像。ゆっくりと膨らみ白い煙が出た次の瞬間、爆発音とともに真っ赤な炎が上がりました。モバイルバッテリーやスプレー缶などは熱の影響で破裂や発火することがあり、真夏の車内では使用や保管に注意が必要です。万が一のためにいる私たちなんですが、車のトラブルがない家族みんなが笑顔で過ごせるような夏を過ごしていただければなと思います。厳しい暑さはまだ続く見込み。車で遠出をする際にはしっかり安全対策を心がけ、トラブルのないドライブを楽しみたいものです。